の歌は輝く星よだよ。ソングソングミュージアムへようこそ。さあ始めるわよ。今日もまた素敵な歌をお届けするから楽しみにしてて。ジン、ねえ、そこに置いてあるのは何？ああ、これ私の作った星空マシーンよ。スイッチを入れると真っ暗な部屋が満天の星空みたいになるの。わあ、すごく見てみたい。だと思って持ってきたのよ。見てみたい、早く見せて。お友達のみんなが今日の歌は何か楽しみにしてるから、歌が決まった後にゆっくり見せてあげるわね。わかったよオッケー、準備はいい？うん。それじゃ始めるわよ。みんな、さっきジンの星空マシーンを見て思ったんだけど、今日は星に関係する歌はどうかな。僕に心当たりがあるんだけど。ロイ、もしかしてそれ輝く星よじゃない？ピンポンポン、大正解僕もその歌だと思ったきっとお友達のみんなも同じ歌を思い浮かべてたと思う。うん、有名な歌だからきっとお友達もみんな歌いたいはずだそうね、そんな歌なら絶対ソングソングミュージアムで書けなきゃね。コンピューターにタイトルを入れるわね。メロディータワーが歌を探してるよ。見つけた。それじゃあ聞いてみましょう。ピカピカ、わー綺麗な星よ曲を聴いたら歌い出しちゃうだよね。お友達のみんなも楽しく歌ってくれるよね。うん、ジン、ほら急いでかけてあげて。オッケー、今日お届けする歌は輝く星よ。ミュージックスタート。だけどいつ聴いてもいい曲だよね。本当？ジン、星空マシーンはいつつけてくれるの？お待たせ、今からつけてみせるからね。わあ、すごく綺麗。本物の星空を見てるみたい。うん、綺麗な星よ。僕も星空を飛べるよ。ジン、素敵な星空だね。ありがとう。ありがとう、ジン。やめてよ、みんなが喜んでくれれば嬉しいのお友達のみんな、今日も楽しんでもらえた？次もまた素敵な歌をお届けするからね、待ってて。
じゃあまた次回、バイバイ。